8月、遅ればせながら冷やし中華始めました。どうして夏になると冷やし中華が食べたくなるのだろう。ゴールデンウィークを過ぎた頃くらいから中華屋に行くと見かける冷やし中華始めましたの文字。この度我が家でも冷やし中華を始めることにした。煮立たせたタレをボウルで冷やしたら具材を切っていく。冷やし中華の具材といえばいろいろあるだろう。今日はド定番の材料で、きゅうりは細切りに、トマトは輪切りにしてから半分に、ハムを切るときは一度剥がしておくと切った後でもバラしやすくなる。冷やし中華といえば錦糸卵。卵1個に対して塩少々、砂糖小さじ1、それと水溶き片栗粉を小さじ1入れる。砂糖を多めに入れることで甘めの錦糸卵ができ、醤油だれと相性が良くなるのだ。弱火のフライパンにサラダ油をひいたら薄く卵を伸ばしていく。真ん中に穴が開いてしまったが気にしない。粗熱が取れてから細切りにしていく。つけ麺用の麺はつけ麺以外にも使える。というかつけ麺用の麺は小麦の風味がダントツなので最近激ハマりしている。冷やし麺を美味しく食べるコツは、氷水でしっかり麺を冷やし、しっかり水気を切ること。それにしても二玉はちょっと多かったかな。タレをかけて、具材は中心に向かって円を描くように並べていく。こいつを忘れちゃいけない、紅生姜。冷やし中華大盛り完成。いただきます。まずは麺から。うまい。ビールと合う。うまい、うまいよ冷やし中華。錦糸卵とトマト。錦糸卵の甘さがタレとすごく合う。味変からしちゃん。冷やし中華には欠かせない黄色い小悪魔ちゃん。うますぎ剣心。甘酸っぱい自家製ダレに太麺の麺、錦糸卵の甘さとトマトのさっぱり感、他にもシャキシャキきゅうりやしっとりハムが食べるたびに口いっぱいに広がり、飽きのこないうまい冷やし中華となった。ビールとも相性抜群だ。ごちそうさまでした。でも二玉はちょっと多かったかな。冷やし中華はごまだれも
うまい。ありがとうございました。